こんにちは皆さん。私は元山口組顧問弁護士で YouTuber の山内幸男です。今日は別府高層司親分の若き日に間近に親分が別府の町を見て非常に興奮しヤクザに憧れる原因になっている事件です。このお話をしたいと思います。2回に分けてお送りします。今日はその1です。別府高層というのは昭和32年の3月27日、当時3代目山口組傘下の二次団体であった石組の組長石一郎が大分県別府市の地元ヤクザ井田組のヒットマンによって銃撃された事件をきっかけに起こっている構想です。2発の銃弾が石組長の体の中に撃ち込まれております。もちろん撃たれた原因というのはあるわけなんです。石一郎という人は本名を山川一郎と言いまして、昭和の元年から昭和48年前ですかね、47歳で亡くなってられる方なんですが、山口組が九州に侵攻して九州に地盤を作ったという意味では一番功績のあった直さんの親分ではないかと思いますね。石、組長が撃たれた原因は井田組の、縄張りを侵略して犯していったということが原因になっておるんです。そこから参入してきたのが石井組、山口組で、もともとは井田組の牙城だったわけです。別府っていうところがヤクザによってですね、こう収められるようになった。井田栄作という人が北海道から別府に渡ってきて、昭和の初めらしいです。そして井田という人が観光の町別府で、観光トラブルなどを処理しながら力を蓄えていって、やがて飲食店や遊戯場、工業の経営などに乗り出して地元ヤクザとして地盤を固めていった、そういう地のようです。そして昭和10年ぐらいにはすでにこの井田栄作のですね、井田組が別府の町を完全に縄張りに置いていた。しかもこの井田組は大分県で最大のヤクザ組織になっていたんですね。山口組がどういう形でそこへ入っていったか、終戦直後昭和22、3年頃なんですけども、山口組の中の小西組、これは小西豊勝という人と小西音松という人の兄弟がいた組なんです。豊勝さんは博打の揉め事で殺されております。小西音松さんは長く山口組の直参を務め、重鎮として活躍されました。私もよく覚えております。小西組がですね、昭和22、3年頃大阪と別府の間を行き来する別府航路というんですが、その別府航路の船の上で豊勝組長が配下の者を数名を連れて博打を開催しておったわけですね。みんな一昼夜の長い船旅ですから、やることないもんですから、船客が興じておったみたいで十分なしのぎになったみたいです。関西汽船の船の中での博打場で、そして大阪と別府行ったり来たりしているうちにですね、別府の町にも足がかりができていくし、別府の町に小西組の拠点を作って、小西組を別府に立ち上げるんですね。そして船内の賭博だけではなく、別府の町で賭博をやりだしたんです。街頭賭博、伝助賭博というやつですよ。円盤の上に水平になった棒を置いて、その水平の棒がくるくる回ってどこに止まるかを当てるとかね、あるいはピースのタバコの缶を3つ用意して1つに印をつけておいて、その3つのタバコの箱をあっちやったこっちやったあっちやったこっちやった、はいどれですか当てましょう、そういう路上ゲームをするのが伝助賭博なんですが、だいたい桜の人間を客の中に紛れ込ましておいたイカサマ博打なんですね。そういうことを別府の町でやりだした。当然井田組としては自分の島落ち内で関西から来たよそ者のヤクザが博打をやるなんてとんでもないことです。当然対立感情が生まれていきます。そしてあちこちで路上賭博を潰したりまたやったりという、こう揉め事が起こって、ついにその対立が飽和点に達してしまうわけです。昭和24年11月
三日、井田組によるうるさく伝助賭博を潰されたことに腹を立てた小西組傘下のヒットマン4人がですね、井田栄作組長を襲撃いたします。日本刀で井田組長をめった切りにします。この4人のヒットマンはそのまま警察に出頭いたしました。その中に後に直参組長となる石井一郎、本名山川一郎組員がいたんですね。井田組長は大怪我をするんです。一命は取り留めます。よそ者の神戸の山口組の人間が地元の組織組長を日本刀で襲撃したとあってはもうただで済むことはありません。山口組の方からは本部から応援が別府の小西組に駆けつけます。井田組の方は地元ヤクザ集めて、井田も大衝突かと言われるような雰囲気になってしまいます。結局は大分県警が乗り出して小西組の方に対して一方的に強烈なる検挙をいたします。小西組潰しを図ったわけですね。片っ端からパクっていくという、豊勝組長ほか20名の組員がパクられ、関係各所にガサがかけられ、その挙句に政府に要請して団体等規制令を発動してもらって、規制令に基づく解散命令出してもらうんですね。小西組はそうなってしまいますと別府には組織を維持することはできません。解散してバラバラに撤退して神戸に戻ってしまうわけなんです。そこで一旦はうやうやな形で収まるわけです。団体等規制令というのは戦後猛威を振るってヤクザの組織随分解散させられたといういきさつはあるんですけども、 GHQ の命令によって作られた政令なんです。国の政令で暴力主義的な団体、それ以上にですね反民主主義的な団体に対する強い規制をかける政令だったんです。それによって小西組は解散させられました。小西組が解散して別府から撤退することによって井田組は再び勢力を強めていきます。井田組長は一命を取り留め、以前にも増して精力的に権益の拡大を狙います。井田組長は露天商の頂点に立ち、工業組合の理事長もやり、商工会議所幹部にもなり、ついには別府市会議員に立候補して当選するというような力をつけていくんですね。同時にしのぎの方でも露天商を取り まとめて親方になるほか、遊技場を経営し、そして特に浪曲工業や相撲工業を一手に引き受けるという、そういう立場の人物になっていきます。地元の名士になっていくんです。井田組長の生きた後を見ますと、地元密着型のヤクザっていうのが存在したんだなっていうことをつくづく思いますね。地元から支援を受けております。完全に許容された存在としてヤクザを張っていた。そして井田組は組織も大きくなり、トップの組長は名士になっていくという形で栄えるんです。ところが懲役から石井一郎が出所してまた雰囲気が変わっていくんですけどね。はい、今日はここまでにしたいと思います。続きは、次回お話しいたします。チャンネル登録並びにいいねボタンをよろしくお願いします。ありがとうございました。